レガシーアウトバックです。今回は燃費系の話。センターインフォメーションディスプレイのインフォメーションバーには最大3つの情報を表示できますね。私はここに平均燃費を表示させています。この燃費はドライバーモニタリングシステムで認識しているユーザーごとの平均燃費なんですが、認識しないことも多々あるのであまり当てになりません。今回の燃費計の話はこれではなくて、メーターパネルに表示されている平均燃費のことです。これはトリップメーターをリセットしてからの平均燃費を表示しています。この燃費計の精度がどれぐらいか気になっていたので、満タン法で計算した燃費を実燃費として、これとどれぐらいの誤差があるのか調べてみました。と言いますのは、以前乗っていた BRG の燃費計がかなりアバウトで、実燃費より 7% から 10% ぐらいよく表示されていたからです。さて、ガソリンを入れに来ています。フューエルリッド便利になりましたね。ドアロックが解除されていれば押すだけで開きます。自動で止まりました。本来ならこれ以降の継ぎ足し給油は NG なのですが、確実に満タンにするため続けます。いきなり継ぎ足し給油せず10秒ぐらい待つとタンク内の空気がゴボゴボっと出てくるので、その後少しずつ継ぎ足していきます。継ぎ足し中にまた空気が出てくることがありますが、その時はすぐにノズルを奥まで突っ込みます。そうすれば給油口からガソリンのしぶきが飛び出ることを防げます。給油口から液面が確認できたところでストップです。自動停止してから 1.25 リットル入りました。給油量が分かったので、トリップメーターのキロ数割る給油量で実燃費を計算します。満タン法ですね。直近8回分の給油で実燃費とメーターパネル表示の平均燃費の違いを出してみました。それでは表をご覧ください。まず1回目ですね。この時の前に給油した時にトリップメーターをリセットして、でこの日トリップメーターの値が 539.7kg で、この時給油量が57リットルということで、計算するとこの時の実燃費が 9.47kg ということになります。でこの時メーターパネルの表示は 9.7kg ということです。で満タン法との差は 2.4% 多めに出ているということになります。次2回目。2回目の走行距離が 404.4km で、ガソリンが 56.28、 実燃費が 7.18km で、メーターパネルの表示は 7.3km ということで、満タン法との差は 1.6% 高く出ると、もうほぼ誤差なしと思っていい感じですね。ところがこの3回目はですね、満タン法の実燃費が 5.97kg に対して、メーターパネルの表示が 6.4kg と、で満タン法との差が 7.2% も高く出ちゃっています。そしてですね、この4回目は、満タン法で計算した実燃費が 13.8kg で、メーターパネル表示が 13.7 で、これは 0.7% 満タン法より少なくなっています。そしてこちらですね、5回目がまたまた 6.49kg で、メーターパネル表示が 6.2kg で、満タン法との差が 4.5% とかなり高く、誤差が大きくなっちゃってます。でこの誤差が大きい2つのケースですね、これはガソリンを入れる量が少ないですね。やはりガソリンの量が少ないと、あの燃費、計算上の燃費が
大きく影響されてしまうということです。以下、8回目まで計測した結果です。で、まあ、燃費計との差について、まあ、私なりの結論ということでお話しすると、まあ、給油量が、まあ、50とか多い時はもう、まあ実燃費とメーターパネルの表示の誤差は、まあ、ほぼないと思っていいと思います。ただ給油量が少ないと、例えば10リットルとか、まあ、15リットルとか給油量が少ないとやはり、差が開いてしまうのかなというのが、私の、まあ、結論というか見解ですね。そしてですね、この、まあ、誤差の話とは離れますが、この 13.7 とかあるいはこの 12.9 とか、これは高速道路を使って遠出した時の燃費ですね。まあ、大体13キロ前後出ます。でただ、まあ、この 6.4 とか 7.3 とか、もう非常に悪い燃費、これは、まあ、ちょい乗りを繰り返した場合ですね。であるいは、アイドリング状態のまんま、止まって人を待ってたとか、そんなようなことが続くと、まあ、非常に悪い燃費になってしまいます。